団長はペコラッチュとムーナちゃんのなんかね、その愛というかなんかその友情、そう、国境を越えた友情に団長も感化されてね、わかる？その最近感動したことといえば、そのムーナちゃんがそうペコラッチョとなんかペコラッチョとコラボしてでも誘えないみたいな、そうそうそう、でいいよいいじゃんかな、それでなんかそのいやでも頑張ってみてよみたいなさ、こうなんて後押しというか、いやがんなんか団長字幕英語で喋っちゃう、字幕で見とったんやけどさ、そうなんか字幕ありのをちょっと拝見したんですけど、そうなんか勇気を出さないとダメよみたいなさ、ふふ感動。その後であのムーナちゃんもね勉強してさ、それであのペコラッチョも勉強してたじゃん、いやーなんて素晴らしいんだと思って感動しました。ムーナちゃんさ、多分イオフィーちゃんがそのコラボとかね、そう誘ってみればいいじゃないみたいな、ペコラッチョで多分それに勇気づけられて、あのね、団長多分ね、いろんな他のあのみんなだと思うんだけど、団長ね今までそうそうそう、やっぱなかなかね絡む機会とか、そう言語の壁だったり、そうマイクラの中でね、ムーナちゃんムーナハローとか言ってたけど、そうなんかディスコをね送ってくれたんだよ、ディスコ送ってくれて、でなんかおう、えむなんて書いたっけ、ムーナー Thank you みたいな、 Thank you friend みたいに書いたのしたら、すごいなんかおーみたいな、あのフレンドになってくれてありがとうみたいな書いてて、そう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 、団長はそこでいろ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 検索したの、なあのいや本当にこちらこそありがとうだ、これからよろしくねって調べ、ね、これからよろしくねを打ちたくて検索して、でなんかそれやったので、あの文字が出てくんじゃん、でそれをまた再検索、あの再翻訳すると、あなたのそばにいますとか、なんかあなたから離れませんみたいな文字になっちゃって、え、なんか重たい女って思えたら嫌だなみたいな、重たい女って思われたら嫌だなと思って、そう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 、だから結局スタンプしか送れなかった、いや団長ダメだな、そういうとこなんだよな、よくない、もう誤解を招いてもいい、とにかく自分の気持ちを伝えなきゃいけないなって反省した、そうね反省しました。